トラウトが大谷を大絶賛、安打不可能。エンゼルス地元放送局の取材に答えたトラウトは、2、3回を終えて圧倒的から安打不可能に進化したねと大谷の投球を大絶賛。さらに、誰に投げたか忘れたけど、あの93マイルのスプリットは打てっこないよ、えぐかったね、シンカーと表示されていたけどスプリットだったよね、次の打者には101マイルを投じた、良い投球をしていたよと圧巻のピッチングを振り返った。大谷とトラウト2人合わせて年俸100億でヘッドハンティングする球団はないものか、移籍できないトラウト選手を思って勝手に辛くなってる。今日のエンゼルスの敗因は大谷が9回を投げ抜かなかったこと、そしてトラウトは大谷がホームランを打たなかったことだな、間違いない。なおえとか言うけど大谷が完封して大谷とトラウトがソロホームラン打つしか勝ち目ないに決まっとるやん。エンゼルスは大谷とトラウトが WBC をいくら盛り上げようと今年も平常運転で草。そりゃ2人とも顔から正気がなくなるわ。大谷、トラウトがマジでかわいそう。なおえ。